水口哲也です。テクノロジーを使ったいろんなクリエイティブをするのが好きです。ゲームだったりとか音楽、映像、メディアアートもたまにやったり、まあ、あと学校で教えたりとか、まあ、いろんなことをやってますね。2014年にエンハンスゲームズっていう新しい会社をアメリカに立ち上げました。これの第1弾がレズインフィニットですね。まあ、新しい技術を使って新しい体験を作り出すということを目指しています。まあ、レズインフィニットって3つの要素があって、1つは昔、まあ、2001年にレズっていうゲームを作ったんですけど、本当にリマスターするっていうのが1つ。それと今の技術を使って全く新しいステージ、エリア X っていうんですけれども、それを作るっていうのが2つ目。そして3つ目はそれを VR でも体験できるようにする。頭の中でやっぱりもうなんていうかな、ゲームって最初はフレームのない世界っていうか、もう VR みたいなもんなんですよね。そういうイメージから始まって、最終的には四角いスクリーンの中に押し込めなきゃいけないっていうプロセスがあったんだけど、だからその最初の頃のそのピュアなイメージをそのまんま VR で実現できるっていうふうにまあ思ってたんですよね。いつか時代が来れば。VR は一つのステップでしかないと思ってて、先に起こることが多分本物で、これに向かっていろいろ準備してるなっていう感じですね。まあ、今例えばそのまあ AR とか MR とかいろんな言い方があるんだけど、やっぱりこの現実の世界との融合が起こった時にもっと面白いことができるし、それをすごくやりたいと思う。もともとそのレズっていうのは、まあ、共感覚的な体験じゃないですか、シナスタジアのね。やっぱりその共感覚的な体験を音とかそのビジュアルだけじゃなくて、振動とかとしてその全身に拡張するっていうことは、まあ、前からずっと実験したかったんですよね。で、まあ、いよいよ VR やれることになったんで、全身にまあ拡張させたいと思って、このスーツのまあ発想っていうのはまあ昔から持っていたんですけど、まあ、いよいよ実現できるなと。ライゾマティクスとそれから KO メディアデザインとそれぞれに声をかけて、まあ、一緒にやってきた感じですね。将来的に時間が経てばこういうものがもっと一般化していく未来っていうのはすごく可能性はあるなと思ってます。着てるものに普通にこうつく未来っていうのは容易に想像はつくんですよね。なんかやっぱりその VR って一人の閉じたなんか体験ですよね。多くの人に共有できるような方法とか見せ方とか、そういうのがないかなっていう話をまあずっとしてて、で森ビルの上ってやっぱりもう東京のまあその夜景をバックに
まあ、レズインフィニット遊んで、振動と光っていうのが周りで座って見ている人たちの椅子の中にも仕込まれていて、でそのまあ一人の経験がみんなに伝播するみたいな、まあ、メディアアンビション東京の時のメディアインスタレーションですね。開かれたこの視界の中にね、一体何人の人が今生活していて、だからこう目に見えないものでなんかいろんな気持ちのやり取りとかね、まあ例えばインターネットでいろんなデータのやり取りとかがされてるわけですよね。都市とかって見えるものを僕らやっぱり都市だと思いがちなんだけども、見えないものも含めてこう都市が目の前にあるっていうかね、だからその見えないものっていうのにすごく多分僕は興味があって、ゲームのデザインもなんかそのインビジブルなアーキテクチャっていうか、だからその見えるものと見えないものっていうものがなんか合成されてくるイメージっていうかね、それが本当の現実なんだけど、その見えないものがこれからどんどん見えるようになってきたりとか感じられるようになってくるっていう世の中が僕からすると非常に未来的で、どっかでそれを目指しながらどうやってもっと楽しく幸せになっていくんだろうっていう、だからそういうことじゃないかなと思ってるんです。このレストランはインターネット探してもどこにも出てこないんですよね。人のネットワークの中だけで広がっていくっていうお店で、もうこれ10年ぐらい経ってるけれども、僕が通ってシェフもやっぱり嬉しそうにっていうかね、これ見よがしに今日の食材はねって、でいろんなストーリーを語ってくれるんだけど、そのストーリー自体はやっぱり楽しむのもすごいこう大事なことだなと思うんですよ。ストーリーテリングっていうものを味わいながら体の一部になっていくっていうのがなんか全然違うと思うんだよね。それがね感じられるんですよね、このお店って。そういう体験って全部自分の作品の血にもなるし肉にもなるし、なんか全部つながってると思いますね。まあ、僕らがやってきてることって、まあ、ゲームっていう体験に音楽性とかをくっつけてるっていうパターンが多いですよね。結局いろんな感覚を刺激してもっとエモーショナルになるっていうことを目指してるんだと思う。僕にとってゲームはちょっと特別なものかな。作り始めた当初から未来のゲームのことばかり考えてたっていうか、テクノロジーの進化がやっぱり大きいんだけども、どんなことをしていても、まあ、ゲームっていう、まあ、クリエイティブは
ぱり自分たちが生み出したいもの、すごくユニークな稀有なメディアだと思うんですよね。でそこにはストーリーテリングがあって、オーディオがあって、ビジュアルがあって、エクスペリエンスがあって、それが全部こうゲームデザインのもとに絡み合って、そのケミストリーを起こすっていう、一回やりだすと本当にやみつきになる。単に面白かったっていうことだけじゃなくて、その面白いの周りに例えばどんな感情がそこについてくるか、でそのテクノロジーがどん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 上がってきてるんで、感情にこう訴えかけられるそのスペースっていうか、そこはすごく増えてきて、だから多分それだけは一生やり続けるんじゃないかな。